OK! 今回もですね、ストーリーは一旦お休みして、聖杯ダンジョンをプレイしていきます。第2層からですね、扉を開けるんです。OK! なんか落ちてきてる。おー、なんか思いっきり敵、敵ではないか。何もいないね。よしよしよし。OK! あるね、灯火だ、光だ、明かりをつける。えいよ。ごっさんです。先に進んでいこう。あれ?なんか奥いねえか、あれ。ねえ。なんか奥いるような雰囲気があるね。怖いね。おー!何?なんか来た、なになになにこいつ、なになになにこいつ、ちょっと待って、いきなりなになになに、ちょっと待って待って、説明かも。あ、一発で死んだ、弱い。あれ、予想以上弱かった、マジで。一発で死んでくれるのはありがたい。あ、のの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 、わあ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 。いや、一発で死んでくれるのはありがたいが、お前何者じゃ、教えろ、名を教えろ、バカ野郎。赤い謎の赤さ、そんなのはどっちでもいいんですよ。赤いアピールはいりません。なんか急に出てきたね。あ、こっちにも扉があるな。聖杯ダンジョンは僕初めてプレイするのでね、今回が。何?仕掛けで固く閉ざされている？何それ？誰がやったんだよ。誰がやってんだ。俺の邪魔をするの、バカ野郎。俺の邪魔をするんじゃねえ。ん?何?なんか落としてる。何の音?今なんか落ちてきた。思いっきり横おるやないか、言うて。ちょっと無視でいいかな。無視でいける。わい!は?あ、何?何飛んできてんのこれ。あれ?もう収まった。え、何飛んできてたの?何だったの?よくわかんねえ。ああ、飛んできた飛んできた。なんだこれ。あ、またなんかどっかで飛んでる音がする。なんなのこれ、怖い怖い。よしよしよし。どこ行くんだ?何もねえ、ただの行き止まりだ。ただのね。オッケー。あそこの敵がいる。あ、なんかあるよこれ。壊せんの?あ、壊せる!壊せた壊せた。これがなんか飛ばしてきてたのかな?合ってる?の、わあ、わあ、わあ、オーマイガー、オーマイガー、オーマイガー、嘘でしょ。はい?なんか投げてきたんですけど。よし、よし、死んだか。よし、こっちは死んだ。お前も死ね、グッバイ。あぶねえ、殺されるとこだったね。勘弁してくれませんかね。俺死にたくないんでね。基本死にたくないんで、死にたくない方針で生きていってるんでね。おー、なんかおるやないか、お前。誰や。あれ?ここはこれで行き止まりか?は、なんか出てきたんすけど。なんかまた出てきたんですけど。何こいつ。活発的に出てくるね。繁殖率高くない?ゴキブリですか?勘弁してくれませんかね。おいえ、グッバイ!あれ?ここはこれで行き止まり?何もないの?何もないってこと何も、ないでしょう。ねえ。何もないってことはないだろう。こんな部屋作っといて何もないの?マジで?何もないね。オッケーオッケー。じゃあ戻ろう戻ろう。あっち側に。行き止まりだったね。もしかしたらなんかあるかもしれない。はい!はい!なんか来た!何?はいじゃない!はいじゃない!はいじゃない!急にはいじゃない。絶対おるよね、なんか。とりあえずアイテム取ろう、アイテム。イェイ。何?あ、水銀弾か。よしよしよし。絶対なんかおりそうだけど、無視して上に上がろう。絶対なんかおるやろ、あれ。ねえ、あの煙の後ろも絶対おるよね。はぁはぁはぁ、いきなり何してんの?いきなり何してんの?お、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 落ちた。あい、グッバイ。落ちたね。バカだね、君が。上がってくんの?上がってきてはいないね。よし、ありがとう。自ら落ちていってくれたよ。なんだこれ。めっちゃ綺麗だな。なになになに?なんかめっちゃ眩しい光で目がいっぱい。ねえ。こっちなんかあるか。何もない。あ、あっち道あるね。なんかおるやないか、完全に。人おるね。人というか敵だね。Yes! Yes! Goodbye! また会う日まで。おいえ。あ、こいつ生きてんの?お前敵かい!なんで座っとんねん、お前。準備しとけよ、お前。おかしいだろ。なんで座って敵を待ってんだよ。のんきか。おお!おお !Goodbye! 急に切りかかってくる。はい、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 終わった、はい、終わった、はい、終わった、どけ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 、一旦逃げる、一旦終わ、逃げる、なになになに、その急に出現するパターン何なの?なんか、合図ちょうだい?出ますよっていう合図が欲しいな、俺、個人的に。イエス、イエス、ダブルキル。あ、ちょっとタイミングミスった。オーケー、ナイス。あっぶねえ、また殺されかけたね。急に出てくるんだもんな。あ、ボタン押したのか。あ、俺なんかこのボタン押したのかな?多分これおそらくボタンだよね。それを押したら出てくるんだ。あ?なんかおる。なんか思い切っちゃおる。あ、宝箱あるね、あれ。イエスイエスノーダメダメ一回回復一回回復ちょっと待って、移動スピードが速い。落ち着け落ち着け。ふっわーい
バッドタイミング。わあ、終わった。イエス。死んだ。あぶねえ。ちょっとミスりすぎたね。わあ、輸血液もうねえな。これまずいぞ。輸血液がもうないぞ。宝箱何？何入ってんの？アイテム？イエーイ！儀式の血を手に入れた。うん、それはいいんだけどね。儀式の血はいいんだけど、それは分かった。それは分かったんだけど、アイテムが欲しい。輸血液を誰かくれ。ねえ、俺死にかけとんねん。死ぬの嫌っつってんだろ。うん、こっちはこれ以上なしか。宝箱の中には儀式の血が入ってたね。いやいや、かなりの大ダメージを食らってしまったよ。厳しい戦いだよ。これ、聖杯ダンジョンってさ、どこから始まんの？一回戻ったらさ、はい？なんで来てんの？なんでお前いんの？どこからなんだろうね。さっきの明かりからまた始められるのかな？うん。まあ、万が一失敗したら、また始めからやればいいだけですからね。そもそもこれクリアって何なんだ？これのクリアってどこ行けばクリアになるのかな？聖杯ダンジョン全くプレイしたことないんでわかんないんですよ。わかんないことだらけだよ。よし。で、次こっちね。急に出てこないよな。わあ、また暗い。視界が悪い。あそこアイテムある。もう敵は無視で行こう。敵など無視でいいんですよ。基本無視でやっていこう。おー、危ない！落ちるとこだった。はあ、危ない危ない。ああ、おるやないか。おるやないか。急におるやないか。ほんで、こっち道あったよな。どこだ、どこだ、どこだ。あれ？道ない、なんで？さっき道あったよね。どこだ？あ、こっち？こっち行こう。適当に行こう。あ、またおるやないか。またおるやないか。あ、待って。またおるやないか。あ、ちょっと待って、ちょっと待って。チンチンチンじゃねえ。チンチンチンじゃねえ。あ、下降りてきた。どこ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 、なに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 こいつ、なになにこいつ、ちょっと待って、なにこいつ、え、ちょっと待って、説明説明説明文かも。あ、これ仕掛けか。あー、わかったわかった。この仕掛けを動かせばいいんだ。オッケーオッケー、そういうことね。ちょっと待てよ。あ、ちょっと待てよ。これなんだ、敵のオンパレード、なんだこれ。来る、やめろやめろやめろ。みんな来てんじゃねえか。大集合じゃねえんだよ。そんなお前ら大集合とかいらねえ。お前らの大集合バージョンとかいらない。おうおうおう、よっしゃ、体力回復。おう、チリンチリンじゃねえ、チリンチリンじゃねえ。よしよしよし、オーケー、おばちゃんを倒した。あ、あ、どこ行った、あれ、今いたよな、今チラッといたよね。水銀弾はもう持てない。オーケー、わかりました。輸血液が欲しいんだかな、俺は。よっしゃ、行こう。えいえい、とりあえずこのおデブちゃん倒そうよ。おデブちゃん、おデブちゃん、後ろから取れるかな。暴れた。よし、いいぞ。メタリックボディだね、このおデブちゃん。なんなの、体が輝いてる。わあ、これて、こっちの攻撃ひるまないパターンのやつか。なになになに、お前の時だけずるくない、そういうの。ねえ、こっちの攻撃ひるまないとか論外すぎるんですけど。はい、避ける、避けることを予想して攻撃するの勘弁してくれませんかね。よしよし、でもう一回、あい、おお、マジか、今のは完全にとどめさせたと思ったけど、あい、グッバイ、おデブちゃん、イエー、死ね、メタリックデブが、めっちゃメタリックデブが、オッケー、これでオッケーだ、仕掛けを動かす、イエース、イエース、イエース、どこかで地下遺跡を閉ざす扉が開いた、これで次またボスが来るね、そういうことだよね、ボスだ、ボスだ、これ一通りじゃあ全部戻りましょうか、どこから戻るんだっけ、こっちか。いたいた、もう全部戻って、最初空いてなかった部屋があったよね。あそこまで一気に全部戻るんですよ。の、ただ、輸血液が5個しかねえんだけどな。アイテムはねえのか？なんか煙が出てんだけど。なんなの？破壊しちゃった。いいのかな？なんか高価そうな壺だったけど、思いっきり破壊しちゃったんだけど。で、どこだっけ？あ、ここだ。皆さん、ここですね。こう行きましょう。多分ボスになるでしょう。第2層のボスですね。聖杯ダンジョン。ん？あ、ここだね。ここをまた開けるんだ。イエス！行こう！来たよ。お、はぁ、なにこれ3体、嘘！残酷な守り人。残酷な守り人。残酷守り人の多さ。また3、え、ちょ、待って、数の暴力できとるやないか。ちょっと待って、知らんかな。ノン！よし、ダメージ自体はめっちゃ食らう。めっちゃ食らうが、これ体力だけだな、あれだな。うん、ダメージ自体はめっちゃ食らうんだ、こっちのね。ほら、ほらほらほら。倒し方としてはものすごく、あいだ、角追い詰められた。終わった。ゲームオーバーです。ゲームオーバーですわ。これ見て。ただの角、角はめですわ。銃撃つんじゃねえ、お前バカ野郎。銃撃つな。ちょっと可愛い。ちょっと可愛いと思った自分がいるね。ノー！ノー！バッドタイミング。
こいつもひるまないか。あ、こいつデブじゃねえか。よくよく考えたらこれメタリックデブじゃねえか。さっき見たやつだな。うわ、これほんと体力だけだよ。輸血液があればいけた。あー、ダメだ。ここから行くことは不可能に近い。うわー、武器のリーチ、武器のリーチ。うわ、まだ諦めないか。まだいけるか。あ、いかん。メタリックデブが後ろいる。あの、これでひるまされてのダメージだよね。うん、どうだ。メタリックデブ、うん、うん、どうだ。この階段をうまく利用すればいいかもしれないね。ノー、イエスイエスイエス。まず一匹撃破。うん、でもう一匹、もう一匹行こうか。もう一匹どこいる。とりあえずこのデブとはさあ話してね。よしよしよし。とりあえずこいつを倒すはクリアだからね。輸血液は確かに厳しいよ。ないよ。胸がいっぱいだ。これ格闘攻撃あんのか、近くで。あ、ないね。イエスイエスイエス。で、もう一匹メタリックベデブ。オッケー、メタリックデブ。いや、メタリックデブってなんかよくわかんないけど。うんうんうん。あかん。イエスイエス。あと一発、あと一発。ご丁寧に。オッレイユースフォーイエーグッバイイエーユーハンティッド。オーケートゥーメルの盆聖杯いただきました。イエース、またクリアですよ皆さん。これで聖杯ダンジョン2層目ですかね。いけたいけたいけた。これ何層目まであんの一体。よくわかんない。あ、また明かりだ。イエス、明かりだね。で、ちょっともう一回先に進んでみようか。これ3層目もあんのかな。これ今僕がクリアしたのは第2層目ですね。まあ、輸血液がないのでもう戻りますけどね。あ、これじゃあ3層目あるわ。これ見て。下に降りれるからね。で、ここが3層目かな。はい、トゥーメル遺跡第3層目ですね。まあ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 、とりあえず開けましょう。開けて、確かこの先明かりあるよね。そこに明かりつけて戻りましょう。はい、あったね。これだ。トゥーメル遺跡第3層目。いや、引き続きこれやっていきますけど、一旦まずは戻りましょう。で、輸血液ね。ないですから。よっしゃ、メタリックデブ3体倒しとった。いえ。もう3体倒したピーマンにとって怖いものはないね。メタリックデブは3体倒したんですよ。数の暴力できたけど、1体1体はそうでもなかったね。一体一体そうでもない。よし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 。おお、輸血液マックスあるね。じゃあ、ちょっとここでも輸血液買っとこうか。で、何個買おうかな。23個マックスか。うん、15個買っとこうか。よし。で、オッケー。で、武器の修理だけして、もう一度、ダンジョンへ。ダンジョンまたあそこから始められるよね。そういうことだよね。できないってことはないよね。ノコギリの槍。そして、トニトルス。今現在トニトルスプラス7を使ってますからね。こいつが強いんだ。あ、光ってる光ってる。あ、ここ始められるかな。どうだ。あ、どれだ。封印のまだいい層。あ、ここだ、ここだ。よしよしよし。よし、行こう。第3層。何層まであるかさっきから言ってるけどね、わかんないんですけど、とりあえず行けるとこまで行ってみましょうよ。一回一回やめれるのがいいね。うん。で、戻れてこれるっていうね。さすが戻ってこれなかったら、ほんと、マゾゲーを通り越しての理不尽ゲーになるからね。いや、無理だと。無理だよと。殺す気かと。まあ、最初からそのつもりなんだろうけどね。始めた頃からそのつもりなんだろうけど、まあ、さすが戻ってこれないとなれば厳しいですからね。これ戻ってこれるのはほんとありがたいよ。よっしゃ、トゥーメル遺跡。第3層、引き続きやっていきましょう。第2層。もう、ありえない。なんだこの、この不意打ち。ゴミでしょ、こいつ。ありえないね。なんだこの卑怯な不意打ちは。ありえないよ。ありえないしか言ってないくらい、お前のありえない。下、うわ、これ下降りたらやばいことになるで、みんな。セーフ。あ、仕掛けて閉じられてる。あ、これ結局下降りないとダメなパターン。あ、そういうことだね。あー、そこ橋があるわ。ここから降りようか。この仕掛けを開けるためにまたちょっと旅に出ないとダメなんだ。の、なんかおる。あー、ののよし。一体、一発で倒したわ。気持ち悪い。なんだこれ。めっちゃぬめっとるやないか、お前これ。なに？なんか出て、うおー、炎！は？謎炎ですわ。なんかおる！なにこのでかいの！嘘でしょ？おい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 。なんだ、ここに来てなんだこいつ。イエス！
うわ、全然食らってねえ。あかんあかんあかん。やめようやめようやめよう。これ戦い挑むだけ無理なパターンのやつは大体わかるからね。俺もブラッドボーン結構やってきとるから、勝てるやつと勝てないやつの差っていうのはわかるから、あれは無理なやつだ。結構最初の段階で、あ、無理だなって。諦めがついたパターンのやつだね。ノーノー。よし。まずは周りの雑魚を倒す。確実。ノー、こいつが厄介だよな。よし。もうとにかくジャンプ攻撃だよ。うわ、ミスった。うわ、嘘嘘。イエス、アップねー。セーフ、間に合ったね、今。やめろ、殺しにかかってくんじゃねえ。これ、どこ行くのが正解なんだ。はい、またなんか後ろから来てるよ。何体来んのよ、お前ら。繁殖率高すぎんだろ。は？また来んの？イエス。ちょっと待って、こんなとこへ輸血液は使いたくない。はい、何体来んの、これ。ガチで何体来んの？ガチと書いてマジだよ。死ねえバカ野郎。二度と来んじゃねえ。なんだこの光は。今なんか地面に光があったな。あ、またこいつおるやないか。うんうんうん、とにかく上行こう。今こいつは無視でいい。多分何度も復活するパターンのやつじゃない？おーおー、めっちゃおるめっちゃおる。輸血液かな？儀式の地か。うん、とにかくどこ行くのが正解なんだ。適当に行ってみよう。ある程度逃げたら多分追いかけてこないはずなんでね。行き止まりとかいう最悪なパターンはないよね。最悪のパターンはあったが、あったのか。いや、開いた。よし。で、アイテム取って、アイテム取って。どこまで来んねん、お前。しつこすぎんだろ。よし。逃げた。あ、なんかおる！なんかめっちゃ細いやつおる。なにこいつ、爪楊枝みたいな。めっちゃ細い。めっちゃ細ですわ。配信だ、ごめん。めっちゃ細い、ごめん。めっちゃ細いやつ倒しちゃった。だって細いんだもん。折れそうなんだもん。心配になるわ。不健康か。あ、レバー見つけた。もう見つけたぜ、みんな、第3層。うわ、俺って運ありまくりの人間じゃん。マジか、奇跡が起こったね。こんな早く見つけれるもんなの？仕掛け見つかったね。よしよしよし。またメタリックデブの相手をしないとダメなんだ。ノー！これ炎付きだからちょっとダメージやばそうだね。うわ、今のスカブリ判定はないでしょ。ねえ。確実に当たり判定でしょ。いや、もうこいつ無視でいいね。仕掛け動かせば OK だもんね。よし。はい、終わり。よしよしよし。はい、これで終わりですよ、皆さん。戻りましょう、戻りましょう。そもそもこのメタリックデブなんて倒さなくていいからね。で、これ、はしごはどこに繋がってんの？いろいろと気になる展開がやってきたね。上登ろう。どこに繋がってんだ？あ、宝箱とかもいろいろとあるからね。そっちも見ていかないとね。ただクリアするだけじゃなくて、うん、宝箱とかも見ていかないと。確実に敵出てくる流れのやつやろ、お前。空気がプンプンしとるわ。で、後ろ振り返ったら、あれ？いない？マジで？いや、優しいね。てっきり後ろ振り返ったらなんか超でかいやつ来てんのかなと思ったけどね。このストロークは絶対来るパターンのやつでしょ。ね、不気味な感じだったの来なかった。いいのか悪いのか。で、これどこに出てきた？わーい？あ、なんか出てきた！まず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 い！またお前らか。どこに繋がってるこれ。とにかく下に降りろ。また数の暴力で来やがった。急に出てくんな、ビビるんだよ。3体赤いやつ。ねえ。急に出てこないで。そういうの俺心臓に悪いから。自分で言うのもなんだけど、心臓ちょっと弱い少年だからね、僕は。ねえ。急に死んだらお前のせいだぞ、みんな。俺急に死ぬかもしれんで。実況中にね。ヒェーってなってね。変な声上げて死ぬかもしれない。うん、これ上に上がってきたらどこから降りるんだ。あ、お前いる。死ね。死ね。うん、うん、うん。ちょっと待って、ここ降りられねえな。お、降りたら死ぬな。うん、どっか降りるとこねえの。あ、なんかレバーあるね。あ、これもしや、これ中入れるんじゃない？あ、仕掛け動かせない？え、マジで？あ、落ちた！落ちていった。あ、これ上上げれるんじゃない？あ、これで降りられるんだ。はぁはぁはぁ、そういうことか。あれ、エレベーターになってるんだね。オッケーオッケー、上がってこい。ほんで、開け。おう、しまった。降りる。どこまで降りんのこれ。嘘でしょ？いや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 、行き時刻じゃないですか、こんなの。ね、そんなハメ技使ってこないで。よっしゃ、戻ろう戻ろう戻ろう。俺どこから来たっけ？あ、ここだ、ここだ、ここだ。よしよしよし、もう旅などせん。すぐ逃げる。うん。で、これもう仕掛けは動かしてますからね。
いや、もうエレベーターで降りた先に敵に囲まれてるってどういうことよ。ね、待っとるやないか。なんで降りたんだよ。はい、オッケー。第3層のボス、行きましょうか。トゥーメル遺跡。強いのかな？いや、まだか。輸血液使っとこうか。ま、そんなに言うほど強くないからね。で、あら、あらららら、来ないね。あ、この先か。あ、これで終わりかな？もしかしたら。違う？うわ、なんか最後ちょっとでかい扉じゃん。これで終わりじゃない？もしかしたら、トゥーメル遺跡はない。第3層で。うわ、なんか待ち構えてる。あ、違う？何も待ち構えてる。おお、なんかおるやないか。でっかい豚。なんだこれ。巨獣の番人。うわ、炎？嘘でしょ？よし。炎？嘘でしょ？炎？嘘でしょ？ 3 回言ったよ、大事なことなんて。おーおー、かっこいい。ここに来てちょっとかっこいいやつ来たね。テンション上がるわ。こういうやつにやったらね、俺やられても悔しくはないんだよ。うわ、楽しいってなるんだけどね。気持ち悪いやつにやられたらほんとガチでイラっとくるんだけどね。まあこいつも若干キモいけどね。若干ハゲかけてるんだけど。よし。おー、危ない。パターンは大体簡単じゃない？これ来るからさ、避ければいいだけじゃん。あ、なんだ？あ、ダウンしてる、ダウンしてる、ダウンしてるってことで、オッケー。そういう、あー、ノノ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 、やばいやばい、火だからね、これ。火だからかなりのダメージ受けるよ、みんな。危ない。でもなんか、なんか適当にやってるうち半分近くいってるね。なんだ？火か、火を吐いてきやがった。うわー、火の海じゃねえか。わお、マグマ、マグマ。オーマイガー、オーマイガー。オーマイガー、オーマイガー。これ簡単だよね、ジャンプ切りで。はいはいはい、これめっちゃこう、簡単だよ、これ。あ、うわー、終わった。嘘でしょ、嘘でしょ、なんか、嘘でしょ、何それ、引っかいたら何で引いてる、何その火属性、俺もちょうだい。こいつ倒したら火属性の武器手に入らんのかな。ダークソルの炎のロングソード的な。ちょっと炎を使いたいな。出ない、そんな展開はない。そんな展開があるな、したいのな、ダークソル強くプレイしろ。やだよ、俺はブラッドコープレイしたいんだ。やめろやめろ、燃える。なんだこいつ、ややこしい攻撃だな。あかん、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 あかん。基本後ろ取って戦えば OK だよね。うん、気がつけばなんかすごいダメージ与えてるね。うわ、爆発きた、あぶねえ。今ちょっとヒヤッとしたな。大体分かった今。一緒、あ、これ爆発くるパターンのやつだなって大体分かった、察しづいた。やってれば大体分かるよね、この辺でこれ来るなっていうのが。ノーノー、輸血液、輸血液カモン、もう一発。体力が基本マックスに挑んだ方が良さそうだ。ゲッチゲッチ、おおお、すごい火、爆発来るか、爆発か。え、何なの、あ、マグマか、マグマか、マグマか。危ない危ない危ない。いやー、気持ち悪い、気持ち悪い、ちょっと臭い。ちょっと火が臭い、あの火臭いパターンのやつだ。おいおい、完璧。よし、おお、ひるんでる。あ、これ今攻撃チャンスってこと。よーし、倒した。おー、イエス、ナイス。巨獣の番人ですかね、読み方合ってるか分かりませんが、倒しました。中央のトゥーメル杯、トゥーメルの聖杯いただきましたね。これまた簡単にクリアですよ、皆さん。いけましたね。おー、イエー。明かりつけとこうか。第4層もあんの？第4層はどうなの？あんだ？あんだ？あんだ？どこ行くな、これ。ちょっと待って、どこ行くのが正解？ん？ん？あれ？これで終わりか？あ、トゥーメルダンジョン、これで終わりかな？もう行くべき道がないよね。今まではクリアしたら扉があったんだけど、扉がないな。あ、これで多分トゥーメル遺跡終わりだ。え？合ってんの？ないよね。ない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 。で、あっちは今来た道だからね。あ、ない！これで終わりだ！はいはいはい。時況2回にわたってやってきたトゥーメル遺跡。これで終わりになりますね。戻りましょう、戻りましょう。いや、合ってんのかどうかわかんない。もしかしたら道あるかもしれないけどね。一旦戻ろう。はぁ、数々の強敵たちを倒してきましたよ。ちょっと疲れた。ものすごく疲れたよ。緊張感溢れる展開でしたね。さて、戻ってきた。ストーリーの方も進めていかないとダメなんだけどね。2回にわたってトゥーメル遺跡をプレイしてきました。どうだ？で、これで終わりってことでいいんだ。合ってんの？合ってんの？
まあいいや。とりあえず今回はこれにて終わりにしたいと思います。次回はですね、とりあえずもうトゥーメル遺跡は置いといて、ストーリーの方をプレイしたいと思いますので、次回もまた見てくれよな。じゃあグッバイ、また会おう。